マサダイです。今日はですね、妖怪メダルのドラゴンボールバージョンというのをちょっと売ってたので買ってきました。ドラゴンボールディスクロスガム、というわけでですね、今回こういうのを買ってきました。ドラゴンボールなんですけど、なんか妖怪メダルに似てますよね。ドラゴンボールもついに妖怪メダルみたいなことをやり始めたのかと思うと、ちょっとね、真似じゃねと思っちゃうんですけど、まあ見た目はもう妖怪メダルのドラゴンボールバージョンですね。これもあれなのかな、なんか妖怪メダルみたいにいろいろ対応しているのかな。詳しいことはあんまりよくわかんないんですけど、まあ多分そんな感じだと思います。とりあえずこのドラゴンボールディスクロスっていうのがよくわからないので、とりあえず開けます。一体どういうものなのかちょっとわかんないのでね、開けて判断したいと思います。なるほどね、食玩だからね、ガムついてます。中はこんな感じです。妖怪メダルっぽいです。裏には QR コード、余計に妖怪メダルっぽいです。今回2つ買ってあるのでラスト1つ開けます。形が違う、さっきのと形が違いますよ。へー、ホロメダルです。じゃーん、ホロメダル、破壊神ビルス、まさかのホロ出ちゃいましたよ。というわけで今回この2つが出たんですけど、組み合わせがすごくないですか。ビルスとウィルス、すごいね。これはこれでついてるよ。ただね、こっちのビルスのメダルと、こっちのウィルスのメダルの形がですね、ちょっと違います。びっくりしました。形変わってんだね。なんでだろう、これなんで形違うんだろう、謎だ。ドラゴンボール好きな方はですね、ぜひこういうなんかドラゴンボールディスクロスというものが出たので、買ってみてはどうでしょうか。それじゃあまた会いましょう。バイバーイ。